Then I hereby declare war on you all. The Fourth Great Ninja War.これは英雄の物語。悪しき獣に襲われし木の葉を救った英雄のまさに命を懸けて戦った。気高く燃える意志を抱いたものの、俺に気づいたか。
こはやらせない。これだけの規模だと飛ばすところも慎重に選ばなきゃ。お前の相手は俺だ。そして終わった。飛んだか。早いな。朽ちることのない真実の物語。序章九尾襲来。こっちの攻撃がすり抜けた。なんだあの術は。里は無事なのか。このままでは木の葉は。まだ諦めるには早いぞ。三代目、いかに強大な力を前にしても臆してはならん。わしらには守るべきものがある。行くぞ。今こそこの葉の力を結集し、里の外に奴を追いやるのじゃ。おう。これ以上里に手出しはさせん。行くぞ。戦闘開始。三代目様、九尾の動きが鈍っています。今報告、秋道長座が到着しました。お、来たか。遅くなりました。秋道長座、これより参戦します。今が近接攻撃のチャンスです。行け。
超倍化の術。三代目、間もなく犬塚一族の援軍がここに到着するとの連絡がありました。キュービ、活動停止。報告、犬塚一族が到着。お待たせしました。しゃあ、暴れるぞ。今じゃやれ。了解です。やつだ。キュービにダメージを与えたようです。しかしあれをもってしても致命的な一撃にはならなんだか。近くより連絡。作戦決行までもう間もなくのこと。準備が整うまで攻撃の手を休めるな。回避だ。奈良支局より連絡。総攻撃の準備完了しました。作戦開始じゃ。行くぞ。長座。任せろ。ここより攻勢に出る。みんな一斉攻撃準備。行け。さすがに粘りおる。じゃがこの葉は負けぬぞ。
待っていてくれ。すぐに。今のお前によそを案じる暇などない。お前は何者だ。なぜ木の葉を狙う。俺のことを聞いてどうなる。お前らはもう間もなく終わるというのに。すでに希望などお前らにはない。戦闘開始。キュービを操るほどの力を持ち、そして木の葉に出入りできる忍び、それに当てはまる人物は俺の知る限りでは一人しかいない。まさかあなたが内葉マダラだというのか。さあどうだろう。どうやら四代目火影の名は伊達ではないよ。お前を倒し里を守る、それが俺の役目だ。飛来神2の段だよ。ここだ。これは契約封印。これでキュービはお前のものではなくなった。この戦いは絶対に負けられない。さすが四代目火影。この俺に手傷をくれキュービを引き離すとはな。だがキュービはいずれ俺のものになる。俺はこの世を滑る者。やりようはいくらでもある。あの感じ、嘘で言っているんじゃない。けど今里の外へは追いやった。次々に仕掛けるのじゃ。かかれ。またあれをやる気か。させるかボケ。港か。四代目。分かってる。港、キュービごと飛んだのか。あっちか。
迫る脅威にただの一度も臆することなく。大丈夫カイ。大切なものを守るため最後まで戦った。ここまでは何とかできたけど、俺のチャクラはもうあいつは必ず止める。俺には守らなければならないものがある。大切なものがある。守るべきものがある限り、俺は。これは英雄の物語。最後まで諦めない。私の愛する英雄の物語。